撃からジョニーです。今日もみんなのシーン火をつけちゃうぞ、やってきました。はい、というわけで今回ですね、静岡県静岡市にあります四川料理屋ヤクトさんにやってまいりました。こちらですね、本格的な四川料理が楽しめるところで今回やっていくんですけどもね、四川料理といえば唐辛子とお味を、はい、辛くてしびれるメニューで有名なんですけども、今回ですねこちらの麻婆豆腐に挑戦していきたいかなと思います。でね、こちらも、辛さレベルが選べまして、一応ねマックスが超激辛ということで、今日はねこの辛さレベルマックス、本格的なね麻婆豆腐の超激辛に挑戦していきたいかなと思います。それでは、早速行った人の感想を見ていきましょう。2軒目、ヤクト麻婆豆腐中辛とビール、中辛でもかなり辛いですというレビューが上がっておりますけれども、今回はね超激辛なんでね、果たしてちょっとあんまりねこのレビューが上がってないんで、まあどれぐらい辛いのかね、ちょっと食べてみないと分からないということで、早速中に入っていきましょう。レッツゴーはい、それでは早速中入ってきたんですけれども、これねメニュー表ありますけれども、一応ねお聞きしたところ一番人気のメニューはこちらの火鍋になります。はい、この火鍋のものですね、もう本当に辛そうで、なんかあの辛さレベルが選びました超激辛とかできます。はい、で今回食べるのがですね麻婆豆腐、四川麻婆豆腐ということ でこちらの四川麻婆豆腐、ニュースエブリ、はい、ニュース報道番組のニュースエブリにも紹介されたメニューでして、非常にこれも人気メニューです。でね、なんか麻婆豆腐にもいろいろ、この今回四川麻婆豆腐を食べますけれども、その他にですね白い麻婆豆腐と黒い麻婆豆腐があるということでね、紅白歌合戦じゃないですけども黒も混じっちまったということでね、さまざまな本場の中華料理が楽しめます。はい、じゃあちょっと非常に楽しみです。ちょっと待ちましょう。あ、来ました来ました。こちらが四川麻婆豆腐超激辛、ものすごくいい香りがする。はぁ、香ばしいな、これはちょっと初めて嗅ぎましたね、この香ばしい香り。はい、ちょっと楽しみですね。じゃあちょっといただきましょうか。いただきます。さあ、四川麻婆豆腐超激辛お手並み拝見ですよということで、わあ、本当にとにかく香りがいい、楽しみですね。じゃあちょっとまず、ファーストタッチいただきます。香ばしい、お味噌がしびれますね。しびれがすごいね。ニンニクの香りもいいですね。ニンニクも入ってまして、豆腐、そして山椒、ホワジャオ、唐辛子、ネギ、ひき肉も入ってます。香りがいい。こういうホワジャのこの玉が入ってるんですから、玉みたいな、それを噛み砕くとすごいしびれる。もうこれはご飯のお供にもってこいですね。はい、このように2種類の唐辛子が確認できますね。ちょっと輪切りにした唐辛子というか粗刻みにした唐辛子ですね。あ、うまそう。おー、来ました。ちょっとこれ追加でよだれ鶏注文しましたけども、これも超激辛にしてもらいました。はい、ちょっとじゃあこっちご飯だけ終わらせよう。じゃあこちらよだれ鶏、よだれ鶏うまそうです。よだれ鶏はね、通常よだれが出るほど辛いと言われているメニューなんですけども、こちらもですね唐辛子と、そして中国の山椒、お味噌ですね、ピリッと辛さがしびれるメニューですけども、はい、いただきます。うまっ、おいしい。これ何入って、これナッツにネギ、そうですね、このソースがおいしい、ソースは今作ったんですけど、熱々の油で。これ美味しいわ。嗅いで香りいいし、食べても香りがいい。これ美味しいわ。はっきり言います。うまっ、最高。なんか本格的に四川の辛さを再現して、でも、ここで
本物のと同じような辛さの四川、四川の方ご出身、ご出重慶ご出身なんです。結構よだれ鶏好きなんですよ。美味しい。結構店によってそれぞれの特徴がね、個性があるんですね。美味しいこれ。辛いで食べて次の日は、あ、でも今日のは全然大丈夫ですよ。でもなんかハバネロとか、なんかあとギネスに登録されたことのあるような唐辛子を使っていると、残すところわずかということで、もうお腹パンパンなんですけども、このバトルに蹴りをつけたいと思います。ごちそうさまでした。それでは辛さレベルの発表していきましょう。ヤクトさんの、麻婆豆腐超激辛辛さレベル、じゃらららじゃん、辛さレベル 7.5 です。あとこっちの、よだれ鶏、よだれ鶏超激辛はまあ6ぐらいとかですかね。そうですね、はい、こちら麻婆豆腐、非常にもう出てきた瞬間に、ね、香ばしく、嗅いだことのない香りでね、非常にこう食欲をそそられるような香りでした。はい、そんな香りがいいもんですからね、食べてみたらまあそれ美味しいよねと、こういった感じで、唐辛子の辛みもしっかり辛さがあって、結構ねホワジャオも僕苦手なんですけれども、ホワジャオもね結構こうしびれがパンチ度が結構効いてたんですけれども、それ以上にね香りがいいから進む進むというふうに、ね、サクサク、食べました。本当にご飯のお供にぴったりかなと思います。辛さレベル 7.5 ですけれども、まあその唐辛子と山椒、このダブルパンチで 7.5、それ以上いくと結構辛みがきつくなるかなと思うんでね、本当にこうバランスの取れた、辛さとしびれとうまみ、この3つがバランス取れて非常に美味しかったです。はい、あとよだれ鶏、これはね非常に甘みというか辛いんですけど、うまみが凝縮されたようなこのソースがかかってね、このお肉、まさにねもううますぎてよだれが出てました。マジで美味しかった、ここマジでおすすめです。はい、これね静岡駅近いんでね、静岡の中心街にありますんで、ぜひね静岡寄った際にはヤクト来てみてはいかがでしょうか。はい、美味しかったです。はい、というわけで本日も最後までご視聴いただきありがとうございます。この動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。激辛ブログ、ツイッター等々更新してますので、ぜひフォローの方よろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。またねー。